よう、旅人、久しぶりだな。元気か？おい、お前さん、もう俺のこと忘れたのか？俺は市長生号の副船長のジューザーだよ。この前うちの市長生号に乗って稲妻まで行っただろう。いやいや、ジューザー副船長、お前のことならもちろん覚えてるぞ。こいつまた冗談を言ってるんだね。おっと、なんだ、そうだったのか。まあ何しろ俺は市長生号の副船長だしな。ああいや、実は俺のことじゃなくて、うちの船隊に滞在してるカズハのアンちゃんのことだ。お前さんも覚えてるよな、稲妻から帰港するとき、あいつも俺たちと一緒に帰ることを選んだだろ。リーユへと戻る途中、あいつはどうも機嫌が良かったみたいで、航海中にみんなと詩を読んだり歌を作ったりしてさ。ただ残念なことに、俺たちの船じゃ北斗姉さんから今月まであいつのように、そのそうそう、趣、あいつのように趣の分かるやつはいないんだ。そのせいか、リウエに着いた途端、あいつは船から降りていろんなところを見て回るためどこかに行っちまった。ずっと船にいたし、きっと退屈してたんだろう。でも離れて間もなく、あいつからお前さんの行方を気に留めるよう連絡が届いた。詳しいことは分からんが、お前さんに会ったら自分のとこに来てほしいと伝言を頼まれた。あの感じからして大したことじゃなさそうな気もするが、でも些細なことだったら旅人に頼む必要もないだろう。オイラたち、些細なことでもよく手伝ってるよな。おお、それは意外だな。そんなことまで手伝ってるとは。道理で北斗姉さんがお前さんのことを高く買ってるわけだ。北斗姉さんが言うように、お前さんは人情に熱いんだろうな。おっと、ついおしゃべりしすぎた。早くカズハのアンちゃんのとこに行ってやってくれ。あいつは多分リーユエ校の北側にいるはずだ。俺は船体のこともある。この辺で失礼するよ。じゃ、気をつけてな。音の音はしんと響き、幽閣は枯れゆく、弦のみが世をつなぎ、ただ一人追いゆく。よう、カズハのアンちゃん、ここにいたんだな。オイラたちが手伝いに来たぞ。おや、お主ら来てくれたか。久方ぶりでござるな。パイモンからカズハの兄ちゃんと呼ばれるのも、これまた趣がある。副船長の真似だ。拙者が暗き運命を背負い、歩みを重くするようなものだと思うか。ジューザ副船長から頼み事があるって聞いたのに、ここでのんびりと景色を眺めながら詩を読んでるなんて思わなかったぞ。稲妻の一件が終わり、今や拙者の心に多念はない。リーユエを再び訪ねるには、この地の詩を学び、綺麗な音を聞かねばならぬ。お主らの手を借りたいことも本来はなかったが、お主らがここに来るのが一歩遅れたため、今はある。え、意味がわからないぞ。本来はなかったが今はあるってなんだよ。お前、山の中で何か悪いものでも食ったのか。何言ってるのか全然伝わってこないぞ。しっ、これを聞くでござる。どう思う？
お、この音はまるで銀融野郎が弾いてるみたいだな。うむ、銀融野郎、いつかその人物とも会ってみたいものでござる。旅人、お主はどう思った？うむ、確かにその通り。だがそれよりも肝心なのは、このことには不思議な力がある点でござる。この名もない古きことは、拙者が山を越える際失われたとある洞府で偶然見つけたもの。古くはあるが状態はよく、このことを見ていたらつい胸が高鳴り弾いてみたくなった。拙者が琴をつまびくと、まるで誰かが共に弾いているかのような感覚に陥ったでござる。あの感覚、実に懐かしいものでござった。まさか本当に幻覚が見えるようなものを食べたんじゃないよな。それはないと思うでござる。一曲弾き終わり、拙者は我に帰った。そしてその豆腐をよく観察すると、何かが秘められているような気がした。生い茂る雑草を見たところ、その豆腐は主が離れて随分と久しいようでござった。しかし机と椅子は埃をかぶっておらず、ほのかな香りが漂っていた。さらに風の中をざわめく雑音さえも静まり返っておったでござる。このような神秘的なところは、おそらくリーユへの伝説で語られる戦況でござろう。ということは、そのことは仙人が残した宝物なのか？どうでござろう。ただこのような奇妙な出来事は友に話すべきだと思ったのでござる。だがリーユへの友は姉君以外にお主しかいない。姉君はこのようなことに興味がないかもしれぬ。だからお主を誘ってみたでござるよ。そしてジューザ副船長にお主のことを気に留めるよう頼んだ。残念なことにお主らが来る前にこのことは壊れてしまったが、はあ、これは拙者の手落ちでござる。拙者は琴を持って四方を流浪し、ついそれを引きすぎてしまった。えっ、仙人の宝物も壊れたりするのか？あの雷神様でさえ永遠をつかむことはできなかった。ましてや他のものであればなおのことでござろう。おい、お前はオイラたちの人活部をしっかりと守っとけよ。幸いこの程度の損傷であれば修復できるはず。今はまるで眠っているかのようなもので、琴の中の力が時とともに散っている状態でござる。正しい材料さえ見つかればそれを呼び覚ますことができるでござろう。拙者の耳が正しければ、その材料はルリユリ。拙者は前に言ったでござろう。風は万物のささやきを抱え巡っていると。その中のいくつかを拙者は聞いたのでござる。それゆえこの古き琴の過去を少しだけ知っておる。拙者はここで待っていよう。材料のことを頼めるでござろうか。お主はリーユエコーの大英雄、これ式のこと問題ないでござろう。風はまだお主の来訪を知らせていなかった。それなのにここに現れるとは、実に見事でござる。いかにしてそのようなことが？こいつはお前が思ってるよりもすごいってことだ。見せてくれ。うむ、質の良い瑠璃瑠璃でござる。これなら十分でござろう。これらをすりつぶし、出てきた液に琴をつければよみがえるはず。
うむ、この懐かしい感じ、目覚めたようでござるな。さあ試してみるとよい。あとはお主に託そう。詩人も時には言葉を素直に伝えるのでござるよ。お主に託そうとは、文字通りこのことをお主に送るという意味でござるよ。再びリーウェイを訪れたのはこの地を聞くため。岩神が守るこの古き大地で山ぬささやきを聞くことができた。拙者はもう満足でござる。もちろんいつの日かこのことが不要になったら拙者はそれを取りに来よう。しかしその日が来ないことを願っておる。さあ拙者は旅を続けるでござる。こんな時リーウェイ人であれば何と言うのでござろうか。ふむ、きっとこうでござるな。またいつの日か会おう。Thank you.
いつになったら再開するんだ。しょ、さっき聞いたけど、本当なの？
Thank you.